皆さんどうもコンコンチドイヒーです。ドイヒーです。ドイヒーです。ドイヒーがいっぱいいるな。今日やるゲームはこちら、初めてゲームプログラミング。今日は頑張ってマイクラのゲーム作っていこう。前作ってなかった。今回はシューティングを作ろう。またどうせ変なシューティングになるんだろうな。それでは早速作っていこうと見せかけて、芋食ったヘコいて寝るだけだ。ちゃんとやってくれよ。まず打っていくのはスティーブにしちゃおう。っていうかこの僕、左側の頭飛び出てるよ。これ左の耳じゃなくて頭飛び出てんのかよ。いい味出してた絵だったけど、もう消していこう。そしてスティーブ描いていこう。体も作った方がいいかな。こんな感じでいいんじゃないの。なんで左手は横向きなの。それは手からビームが出るように。もう化け物じゃないかよ。ではなくて弓矢を持たせようかなと思って。なるほどね。そこら辺しっかりマイクラに寄せてあるのね。当たり前だのブラックマン。そこら辺しっかりとしたゲームを作りたいからね。そう言いながら変なのばっか作ってるけどね。これでどんな感じになったかな。おお、いい感じ。もうこれで完成でいいかもな。なんでだよ、ただただ弾が出るだけじゃないか。じゃあ続いて障害物を作っていこう。今回障害物は村人だ。なんで村人なんだよ。それはもちろんハゲてるから。理由になってない。急に村人ドアップで出てきたな。村人ではないから。この村人をどでかく作っていく。これは相当でっかいな。こんだけでかかったら迫力があっていいね。スティーブの何倍あるんだよ。かなりの障害物。これにただただぶつかるっていうゲームでもいいか。よくないよ、そんなの何が楽しいんだよ。それじゃあ次にやるのはこの村人の顔の位置をずらす。位置をずらす、どういうことだろう。なんとこれを奥にずらす。そしたら当たらない。当たらなかったら障害物にならないじゃないか。誰もこの顔を障害物にするなんて言っておりません。じゃあただの飾りってことかな。そう焦るんじゃないよハゲマッチョくん。誰がハゲマッチョくんだよ。ここで使うのは茶色いブロック。茶色いブロック何に使うのかな。どんどんと茶色いブロック並べていく。もしかしてこの茶色いブロックは、これがカツラになりました。カツラなんだ。うんちとか言い出すのかと思ったよ。先生汚いこと言わないでよ。ドイヒーがいつも言ってるじゃないか。カツラを打ってハゲにしまくるゲーム。やっぱり変なゲームしようとしてたよ。他には灰色ハゲも作っておこう。略奪者ね。略奪者、またお名を灰色ハゲ。そう言ってんのドイヒーだけだけどね。いい感じにできたぞ。そしてまた髪の毛をつけていく。またハゲにしていくのね。これでいい感じになったんじゃないのかな。次は金髪なのかよ。金髪のカツラを次から次へと壊していく。さあハゲになれ。なんなんだよこのゲームは。さあ次はちっちゃい四角をいっぱい作っていこう。そして並べていく。今度は何をしようとしてるんだ。ちっちゃいやつを並べて全部緑色にしていく。緑色ということは、そうボムボムキャベツマンを作っていくよ。クリーパーね。クリーパーを爆発させていくのを作りたい。ようやくハゲから離れたよ。このボムボムキャベツマンを打つと爆発する仕掛けにしていこう。クリッパーっぽくていいね。その前にカツラが壊された時の効果音も作っておこう。どれがいいかな。カツラ壊されはしゃぐ男、それよりやっぱり怖がるとかかな。これが良さそう。
そしてボンボムキャベツマンが壊れた時の音を決めていこう。これはもちろん爆発音。そしてエフェクトの爆発を箱につなげてみたよ。これでどうなるかな。うまく爆発してよ。お願いします。あーダメだ。爆発音はするけどもエフェクトがかからないな。箱とエフェクトをつないでもダメなのか。箱が壊れた時の音とつなげないとダメなのね。だけどこれだと壊した位置で爆発しないんだよな。真ん中で爆発しちゃうね。だけど直し方もわからないし、このままでいっか。これぞ必殺、めんどくさがりよ。そんなの必殺じゃないから。じゃあ、あとは四角をどんどん並べていくだけ。並べながら色をつなげていく。結構めんどくさい作業だな。めんどくさい僕天才。先生の頭は超臭い。そんなに臭くないから。10分ぐらいかかって、ようやく半分できたよ。めちゃくちゃ時間かかったな。あれ、おしゃれの音がこれ以上出せない。まだあと半分も必要だってのに。これじゃあボンボムキャベツマン使えなくて、あちぺちぱー。ここからどうすりゃいいんだ。諦めるしかないのか。いろいろ試してみて、 UFO ならいけるんじゃないかと思ったけど、 UFO が壊れるとスタート地点に戻っちゃうから、これもダメ。自分が UFO だからね。 UFO 壊れたらスタート地点に戻る設定だよね。じゃあどうしたらいいんじゃい。こうなったら大きさ変えて使ってっちゃえばいいんじゃないのかな。そしたら使う数は減りそうだね。大きく使えるところは大きいまま、そして細かくするところはちっちゃいままで使って作ってみよう。おお、ブロックは足りたぞ。あとはクリッパーうまくできてるかだね。どうなってるかなーって、なんかデコボコーデコボコデコボコデコボコー思ってたのと違って、あちぺちぱー。だけど直し方わからないし、このままでいく。そしてゴールまでに少しスペースがあるから、ここら辺適当になんか作るか。適当に作るのかよ。作るの適当、すっきりせんと黒くて美味しいかりんとう。ギャグだって適当だよ。それじゃあここにワープを作っていこう。ゴール前でワープさせちゃうの。そしたらゴールできないじゃん。ワープといったらあれですよ、敵が弾を出してくるんだよ。その弾がどこまでも行かないようにワープさせるってことね。そして弾の形はもちろん村人。なんでもちろんなんだよ。本当はウィザーを作ってウィザーの顔が飛んでくるってことにしたかったんだけどね。作るのめんどくさい。そこは頑張りなさいよ。あとは持ってる武器を弓矢に変えよう。弓から矢が出るようにするのかな。いや、弓から弾が出るよ。そこは矢に変えないのかよ。当たり前だの、ブラックマン。めんどくさいからね。弓矢はこんな感じかな。連結させてみたけどどうかなって。頭についちゃってるよ。どこにつけてんだよ。つけたのはどっちでしょうか。修正したぞって変なとこに飛んでってるな。そして自分に当たってる。連結方向難しくて、あちびちばー。修正はできたから、とりあえず試しにやってみよう。まずは村人をハゲさせていく。どんどんハゲろ、どんどんハゲろ。ほんと変なゲームだよ。この灰色ハゲは壁だから気をつけないと。金髪カツラが取れてハゲちゃいました。あー楽しすぎるな。続いてはボンボンキャベツマン、爆発させろ爆発させろ。ものすごい爆発だね。続いて村人の顔がどんどん飛んでくる。これは気をつけてかわしていかないとダメだぞ。今だ。あーやられちゃったよ。あじっぺちっぱー。自己と絶対クリアするぞ。さあハゲさせろ。変な髪型、なんだよこれ。そして金髪もこしこしこしまくれ。
またハゲたよ。何回ハゲれば気が済むんだよ。そしてここはもうガンガン爆発させていけ。爆発がものすごいよ。ボンボンキャベツマンいなくなったから、あとはこの顔をかわしていけばいいだけだ。このまままっすぐ行けばゴール。いや作るよ。いやいいゲームだった。誰だろうね作ったの。自分でしょうか。よかったらみんなもやってくださいね。というわけで今日ここまで。よかったら高評価お願いします。それじゃまたお会いいたしましょう。バイバイバイバンパールピー。チャンネル登録よろしくお願いします。